名古屋の男臭さから一変して爽やかな風が吹きましたよね。でもね、姫様だってもう非常にパワフルでした。演舞がねえ、あんなに綺麗に歌って、そしてあんなに華麗に舞って、ね、天下一もきっと素晴らしい演舞を披露してくださることだと思います。さあ、天下一決定戦ね、明日行われるわけですけども、このねセントリア会場でもいろんなイベントやってまして、そしていろんなグッズも販売されているんです。私がね今首に巻いているこの天下一マフラータオル、こちらもですね、これねめちゃめちゃかっこいいんですよ。全部の隊のねロゴが入って、本日なんと1500円。あれ微妙な反応ですか。あのぜひねセントリアに来たなら皆さん買ってってください。でね、いろんな全国回ってあのサインもらうのもいいですし、昨日ねあの名古屋の信長様がですね、俺は全部の顔を集めるんだって言ってですね、このタオルをですねご購入されて、もうあの職権乱用で楽屋で皆さんに書いてもらってます。なので皆様もですね、この後ねあの全国回られるのもいいですし、このね天下一タオルを持ってですね、いろいろ回っていただければと思います。いいですかね、なんか本当思い出に買っていってください。よろしくお願いいたします。さあ、というわけで次の隊の準備ができたようでございます。続いてはこの方々でございます。補佐おもてなし勤労と坂本龍馬、武市半平太、岡大蔵、中岡慎太郎、岩崎弥太郎、河原番屋亮、高知県出身の6名で結成された土佐おもてなし勤労党、高知県 PR のため JR 高知駅南口の高知旅広場で活動しています。それではご登場いただきましょう。土佐おもてなし勤労党の皆様です。